ラッキーズの池田です。ベンツダブルの203かな。足回りから音がすると入庫です。一応アンダーカバーを外してみましたが、多分ラジアスアーム、ロアアームなどもう距離で消耗してる感じです。はい、もう少し点検します。はい、足回りの点検中です。こちらブッシュ類に油塗って走りましたが、音は変わりませんでした。エンジンマウント、目に見えてわかるのはいますかね。ブレーキパッドがないぐらいかな。こっちも油さしましたが音は変わりません。はい、もう少し見てみます。